けども、Introducing NAR and Next.js という話をさせていただきたいと思います。まず自己紹介なんですが、在東という会社に所属していて、主にフロントエンドの開発を担当しています。でこれから話す Next.js というライブラリの、メンテナンスをしていて、あと、リアルタイムフレームワークであると絶対のメンテナンスをしています。で在東という会社、知らない方が多いと思うんですけど、いくつかの人気のライブラリを使っていて、作っていて、最近だとハイパータームっていう、エレクトロン製の、ターミナル実装です。でそれが話題になったので、それについては知っている方もいるかなというふうに思います。でここら辺の、ライブラリが人気なんですけども、今日はこの中から Now と Next.js について話をしたいと思います。でまず Next.js なんですけども、ユニバーサルなリアクトアプリを作るための小さなフレームワークで、つい2週間前ぐらいにリリースされた、ライブラリです。とりあえずデモを見ていただきたいんですけど、これやっているのは、空のディレクトリでサーバーを立ち上げて、ページディレクトリの下に、JS ファイルを作るということをやっていて、ファイルを保存すると、自動的にブラウザが、リロードされて、同意されるということをこれからやります。でこのコンポーネントは、特に特殊なものではなくて、普通に、リアクトのコンポーネントを書くと、それが画面に表示されます。で今保存して、ブラウザに切り替わったんですけど、これは別に特殊な操作とかをブラウザ側でしているわけではなくて、テキストの変更を研究してブラウザを自動的に更新するということをやっています。で今もう一つの方のファイルを、作ってるんですけども、これは GetInitialProps っていう、リアクトを拡張するメソッドですね。それを定義して、そのメソッドが書いたデータを、コンポーネントに渡して同意するという、デモになります。保存が終わると自動的にブラウザに更新されました。でこういう感じで Next.js アプリを、作っていきます。Next.js アプリの、開発の仕方、今デモで見ていただいた通りなんですけども、Next.js をインストールして、コマンドを叩きます。でそうするとサーバーが立ち上がるので、あとはページディレクトリ以下に JS ファイルを作って、リアクトのコンポーネントを、返すようにします。でコマンドで言うと、これだけですね。npm インストールして、コマンドを叩いて、ファイルを作ります。でファイルの中身は普通のリアクトのコンポーネントです。ページディレクトリ以下のファイルは URL にマッピングされて、先ほどのデモであった index.js と about.js だと、それぞれスラとスラ about っていうふうになります。でネストの、ファイルにも対応していて、スラというバーとそういう URL を作ることができます。で今言った、3つのコマンドというか、インストールして NEXT を実行するだけでこれらのことが自動で行われます。サーバーサイドレンダリングとコード分割については、後ほど詳しく説明しますが、先ほどブラウザを自動的に更新する、機能というのはホットコードリローディングと言われる機能ですね。で、内部的にはバベルとウェブパックを使ってトランスファイルと、コンパイルを行っているんですけれども、基本的にユーザーは、その設定をする必要が一切ありません。で設定必要ないんですけども、今言ったような、ホットリローディングの機能だとか、サーバーサイドレンダリングを自動でやるとか、そういうことをするので、開発速度は、上がると思いますし、自動的にパフォーマンスも、最大化するということをやる。でここで、シングルページアプリケーションでよくある問題というのを、考えたいと思うんですけども、まず表示が遅いということですね。最初の段階では画面を表示せずに JS を取得してそれを実行するまで画面が表示されないので、ユーザー体感が悪いということと、あとページが増えるたびにだんだん重くなるというも
問題なんですけども、これは、本当に何も考えずに作ると、ページ全体の JS ファイルを1個のファイルに結合して、サーブするっていうことをしてしまうので、ページが増えたりだとか、全然関係ないページのモジュール、なんか重いモジュールとかを読み込んだときに、他のページに影響を与えてしまうという問題です。で、Next.js は、それらをサーバーサイドレンダリングとコード分割という方法で解決します。でまずサーバーサイドレンダリングに関してなんですけども、あんまり説明する必要ないと思うんですけど、初期表示、パフォーマンスの向上、SEO にという話です。でこれは、リアクトを使えば、実現できるんですけども、結構面倒くさい設定が必要で、それで言うと、Next.js 的には、本当にファイルを置くだけでそれを自動的に行います。でなぜサーバーサイドレンダリングが必要かっていう話、このリッチなウェブアプリケーションのための7つの原則というついて詳しく、説明しているので、もし興味があれば、こちら見ていただけるといいかなと思います。でこの記事なんですけども、うちの CEO で Next.js の作者であるイラン・マラウチが書いていて、もし Next.js の、開発の背景とかそういうのを知りたければ、こちらの、記事を読んでいただくのが早いかなというふうに思います。でコード分割と遅延読み込みについてなんですけども、これは何をやっているかというと、ページごとに結合ファイルを作成して、それを必要な時に必要なものを読み込むものだけを読み込むということで、パフォーマンスはできます。具体的にはページディレクトリに作った、JS ファイルごとですね、それごとに結合ファイルを作って、読み込むことで、他のページの不要なファイルは一切含まれないというふうになります。で、ファイルがページごとに完全に分離しているので、例えばページ数が増えたりだとか、他のページで重いモジュールを読み込んだりとかしたときでも、全然関係ない別のページには一切影響を与えないという、利点があります。その他の機能として、まず CSS の定義の仕方なんですけども、Next.js ではグラマーというライブラリを、採用していて、これを使ってスタイルの定義を行います。これをコードを見てもらったのが早いと思うんですけども、こういう感じで JS のオブジェクトを使ってスタイルの定義を行います。でこれが何がいいかっていうと、JS の送る機能を使って、このスタイルの定義ができるので、例えば共通部分を切り出して、各ページで少しずつ変化させて、使うとか、そういう柔軟な定義ができるということです。であとはコンポーネント版に独立しているので、単純に、なんて言いますかね、先ほどのコード分割の話につながるんですけど、CSS もページごとに完全に独立していて、他のページの CSS は一切見込まれないようになります。なのでパフォーマンスがいいという話です。で、あとは、SAS とか PostCSS とかそういう、のでよくあるベンダープレフィックスの自動付与とか、そこら辺の人の指導でやってくれるので、そこら辺気にせず開発ができます。であと、リンクコンポーネントというものを、Next.js では、提供しているんですけども、これはプッシュステートを使ったページ遷移を行うためのコンポーネントです。で使い方としては HTML のアンカーと完全に同じなんですけども、こういうふうにリンクコンポーネントを使うと、リンクがクリックされたときにプッシュステートで遷移しつつ、先ほど話した遅延読み込みというのが起こってクリックした瞬間にコンポーネントを取ってきてレンダリングするということが行われます。あとヘッドコンポーネントなんですけども、これはヘッドの中身を定義するためのコンポーネントです。で基本的にリアクトで、書くことができるのは、ボディの中だけなんですけども、このコンポーネントを使うことで、このコンポーネントレンダリングを走ったときにヘッドの中身を一緒に更新するということができます。でこの例ではタイトルとメタタグだけ定義しているんですけども、例えば、スクリプトタグとかスタイルタグも普通に動作します。で最後に、Get Initial Props について話します。でこれは、
トップレベルのコンポーネントにブロックスを、作って渡すためのメソッドなんですけども、普通のリアクトだと、サーバーサイドレンダリングに必要な、データとかを取ってくる方法っていうのは提供してないんですが、Next.js ではこのメソッドを使うことでデータを取ってきて、コンポーネントに渡すということを行います。でこれはアイソモルフィックにデータを取得する例なんですけども、アイソモルフィックフェッチというのを見込んで、サーバーとクライアント両方でフェッチメソッドが使えるようにして、API にアクセスして、データに、コンポーネントにデータを渡すということをで Next.js は本当に2週間前に公開されたライブラリなので、まだいくつかのイシューがあって、例えば分かりやすいURL をどう作るか、よくあるリソースすらアイコンみたいな URL ですね、という話と、あと、Babel Webpack の設定を変えたいということがあると思うので、それをどう実現するかというのを、今、議論している最中です。なので、これに興味があれば、この URL をたどって一周、見てもらうか、自分に直接言ってもらえれば、すごく嬉しいと思います。で、一旦まとめなんですけども、Next.js はもうリアクトを知っていればすぐ使えるので、ぜひ試していただければなというふうに思います。で、Next.js でフロントエンドを楽にする話をしたんですけども、そのアプリをどう楽にデプロイするかという話を、したいと思います。で、Now なんですけども、ミュータブルなデプロイサービスというふうに言うと分かりやすいかなというふうに思います。で、また、見ていただきたいんですけど、これは、ノードプロジェクトのルートのディレクトリの中で Now っていうコマンドを叩くと、デプロイが開始されて、URL が与えられるんですけど、それをブラウザで開くと、そのデプロイの過程が見れるっていうのを、表すようなんですよ。で、Now を使うのもすごく簡単で、インストールしてコマンドを叩くと。で、初回だけメールによる認証が必要なんですけども、これは完全にターミナルだけで、全部終わらすことができるので、例えばウェブサイトに行ったアカウントを作ったりとか、そういうことは一切必要ないです。で、コマンドで言うと、こういう感じになります。で、Now で、いろいろデプロイするときは、特殊な設定とか基本的にいらないんですけども、2つだけすることがあって、まず1つは、npm でスタートの、スクリプトを定義するということですね。で、この例では、サーバー JS を、起動するということだけをやっています。で、このサーバー JS の中なんですけども、何のモジュールを使ってもらってもいいんですけども、することはポート1つだけ待ち受けるということです。で、このポートの番号は何番でもいいです。で、Now でアプリをデプロイすると、このリストにあるような内容でアプリが、サーブされます。で、まず常に HTTPS であるということと、ブラウザが対応していれば HTTP2 で、接続が行われると。で、あとデプロイされたアプリは自動的にスケールします。で、デプロイはイミュータブルです。で、これは、詳しく説明しますが、どういうことかというと、一度デプロイしたアプリを後から、再デプロイするということは基本的にできなくて、ファイルを更新したら、新しくファイルを更新してデプロイすると新しい URL が作成されます。この例のように、アプリネーム、ランダム JS など SH みたいな URL で、もちろん、ファイルを更新してデプロイしていくとどんどん新しい URL が作っていかれるんですけども、それを消す必要は基本的にないです。で、本番公開なんですけども、やることは今のちょっと分かりづらい URL に対してエリアスを貼って、あげるということだけですね。で、この例では、
now.sh のサブドメインを使ってるんですけども、プレミアムアカウントを登録していただくと、自分のドメインを、使ってエリアスを貼るということも可能です。でこの構成がどういいかっていうことなんですけども、与えられた URL が常に同じアプリの状態を示すので、例えば URL を誰かに共有して、ちょっと時間が経った後に見たら状態が変わってるっていうことがないっていうことですね。であと、先ほどの NowAlias のコマンドを使って更新とかロールバックを行うので、これの作業が一緒に終わるという話です。であとステージング環境と本番環境を分ける必要がないという利点があるんですけども、普通のデプロイってよくあるのはステージング環境に一旦上げてそれを、確認して OK だったら本番に上げ直すみたいなことをやると思うんですけども、Nowを使った場合は、デプロイした後に OK だったらその、デプロイしたものをエリアスを指してあげると、そうすると確認したのがすぐ本番公開されるというふうになります。でオートスケールに関しては、あんまり説明する必要はないと思うんですけども、トラフィックとか、リソースに応じて勝手にインスタンス増やしたり、減らしたりしますよということですね。でこのオートスケールは単純に増えたり減ったりするだけじゃなくて、トラフィックがしばらくないと、インスタンスを停止します。停止というか完全になくします。でその後に再び、リクエストがあったら、リクエストの最中に、新しいインスタンスを立ち上げて、そのインスタンスがリクエストに対して反応するということを行います。なんで、このリクエストに関してはちょっと、遅れが発生しちゃうんですけども、そもそもほとんどアクセスがないようなサイトなんで、基本的には問題ない。でこの仕組みがあることで、先ほど言った、どんどんデプロイして、そのデプロイを削除する必要がないということを、内部的には実現しているということです。でデータの映像化の方法なんですけども、オートスケールで、インスタンスがどんどん減ったり増えたりするということは、基本的にコンテナの中に、データを保存することができないということなので、弊社でお勧めしているのは、外部のクラウド、ストレージサービスを使うということです。今まで Node.js のアプリのデプロイの仕方をお説明してきたんですけれども、Docker ファイルを使って、どの言語でも、どの言語で作られたアプリもデプロイすることができます。で、コマンドとしては、完全に一緒で Now っていう、Docker ファイルを作って Now っていうふうに、実行してもらうだけです。であと最近、追加された静的サイトのサポートがあって、これはパッケージ JSON も Docker ファイルもないような、サイト、例えば HTML ファイルと画像だけがあるようなサイトでも、同じようになるっていうふうに言ってもらうと、自動的に静的サイトかどうかを、判定してデプロイを行っています。で他にも Now.app っていうエレクトロンで作られたクライアントアプリだとか、フリー DNS サービスがあったりだとか、Nowシークレットっていうシークレット管理、サブコマンドがあったりだとかします。で最後に Now を使ったマイクロサービスの事例というかユースケースを説明したいと思うんですけども、ここではマイクロっていう、弊社で作っている、ライブラリを使った、例を共有したいと思います。でマイクロを使ったサーバーの実装はこういう感じになるんですけども、関数を一つ定義して、エクスポートしてあげるだけですね。でこの例では、リクエストのボディをパースして、ログに記録して、その後に、レスポンスを返してます。でこのレスポンスっていうのは、リターンしてオブジェクトを返してるんですけども、これは、マイクロが自動的に
JSON のストリーミングにして、レスポンスにコードにするということをやっています。でパッケージ S もこんな感じで、スタートのスクリプトを定義してマイクロというコマンドを、叩くだけです。でこんな感じで、マイクロとなどを使うと、簡単にデプロイができるので、これを繰り返していくつもマイクロサービス群を、作ります。で、実際のユースケースでは、もっと分かりやすい URL が必要だと思うので、例えば NGINX でプロキシサーバーを立てて API ゲートウェイとするみたいな、使い方を、お勧めしています。でこの構成が何がいいかっていうと、まず Now の、性質というか機能でサーバー管理不要で自動的にスケールする、という、特徴、あとマイクロの関数を定義するだけでいいっていう単一の関心事を、基本的に扱うっていう、性質のおかげで、最近話題のサーバーレスみたいな近いことが、この構成でできるようになります。でかつ、基本的には HTTP だけを使うので、ロックインがない。例えば、Amazon のラムダとか使ったことある人どれぐらいかわからないですけども、ああいうサービスっていうのは、独自のコードというか、例えばコンテキストオブジェクトが独自のものがあってそれを使わなきゃならないとか、そういう制約があるんですけども、こういう構成だと、本当に標準的な技術だけで、サーバーを作ることができるというふうにでおめですけど、Now はデプロイをシンプルにするというサービスなので、ぜひ試して、見ていただけたらなというふうに思います。以上です。ありがとうございます。何か質問とかあれば。すみません、ちょっと技術っていうよりは、このなんかサービスを提供している会社みたいな話をしたんですけど、今後、このなんか Now っていうのは、どれぐらいの規模にしていきたいとか、そういうのっていう目標とかあったりするんですか？具体的な数字とか、そうですね、とか、なんだろう、なんかその AWS とか Azure みたいな感じで、グローバルに使われるようなサービスにしていきたいとかっていう感じで、もちろん目標にしてるんですか？そうですね。よく使われるのは個人で使うとか、そういうことを、そういう規模で使われることが多いと思うんですけども、もちろん、チームとか、もっと大きな会社で使われるとかっていうことも想定してますし、どんどん、世界で使われるサービスにしていきたいと思います。ありがとうございます。他にないでしたらまた個別にも話しても大丈夫だと思うので、それで聞いてみてください。ではもう一回大きな拍手をお願いします。